にちは、稲葉です。今回は特別にゲストとしてツナ缶マニアの永井ズミさんに来ていただいてます。こんにちは、よろしくお願いします。というかマグロが映ってるんですけども、世を忍ぶ仮の姿でございまして、中身は人間です。中身は人間というのもありがとうございます。どのような活動をされてるんですか？街の中にはツナ缶を集めて食べる、はい、ツナ缶をレビューするブログっていうのを2013年からやり始めまして。そうなんですね。今だと180何種類ぐらいかな。おお、すげえ。はい、まあ、あとは手元にあるこの同人誌。わっ、稲葉食品株式会社ってこれですよね。ライトツナの会社って、これ星のやつ、これレビューの点数とかっていうことですか？4.3 とか4.6 とかありますよ。これハマったきっかけみたいなやつもやっぱ知りたいなって。貧乏学生やってまして、3巻で1キュッパのツナ缶の中で美味しいのはどれだろうと、まあ、勝手に自分で調べて探ってたりとかしてたんです。就職を機に静岡県というところに引っ越してきまして、はい、静岡県ではなぜかお土産コーナーにツナ缶がいっぱい売っているぞ、それで静岡ってツナ缶こんなにいっぱいあるんだっていうふうに興味を持って、どんどんのめり込んでいったっていう、そんな感じです。一番分かりやすいのはお魚の違いが分かりやすいかな。ツナで使う魚ってマグロとカツオなんです、はい、そのマグロの中でさらに分かれていて、キハダマグロ、インナガマグロっていうマグロも使われます。次に来るのはエキ汁とか調味液とかっていうんですけど、はいはい、入ってますね。油っていうものを使うのは油漬け、例えば大豆油とか生で油とか、はい、オリーブオイルとかっていうものを入れて作ります。新試験って言って想像するのは大体その油タイプのやつです。あとはそこから逆にその油を使わないで水と、あとは調味用の野菜スープとか入れて作る水煮缶っていうものがあります。まあさっぱりしていてカロリーが低いです。一品目はカモメやライトツナフレーク水煮食塩不使用でございます。原材料をマグロとあと野菜エキスのみで仕上げたっていうのがすごい特徴的。数が少ない食塩を使っていないツナ缶の中でも、それが一番美味しい。他のツナ缶では使われていない独特の缶のボディを使っているので、そうなんですね。開けた時独特のパカッていう音がするんです。はい、おお、ちょっとなんか開けた音初めて聞いたので綺麗に開いたなっていうのは、はい、そこのカモメ屋さんの缶を作っている工場というのが主に缶コーヒーの缶を作っていらっしゃる会社なんですよ。あ、そうなんですね。で、音が缶コーヒーと似ていて違和感がなかったっていういいところをついたスッと口の中で溶けていくみたいな形で、ツナの味っていうんですかね、すごい感じれるなって思ったんですけど。2品目は、ミヤカンのライトツナをおすすめします。油入り水煮、油漬けと水煮の間が油入り水煮、水煮のカロリーの低さ、油漬けのしっとりさ、その両方を、まあ、兼ね備えたツナ缶ってなってます、はい、おう、あ、いきなりでもちょっとさっきと比べて香りがあります。美味しいですね、めっちゃ味が分かりやすいっていうか、ツナがしっかりと味がある。やっぱりちょっと油漬けっぽい雰囲気もあるし、水煮っぽい雰囲気もあるという、ちょっとまさしく真ん中あたり。3つ目は最後の大トリ取っておきましたよ、ゆい缶詰所さんの炙り瓶トロです。これはちょっとツナ缶っていうか高級なキャビアとかなんかそんな入ってるイメージのかっこいい、このね船が、はい、ね、これ絶対高いでしょっていうようなぐらいその、はい、高級感が溢れててますよ、はい、あ、ゆい缶詰所。ゆいはですね、はい、静岡県の港町で昔からツナ缶が作られていたところです、はい、そこにあるゆい缶詰所さんの直売所でしか購入できないツナ缶が、まあ、このアプリミントの。なるほど、これ直売しかダメ系のやつやったんですね。特別に今回の企画のために用意しました。はい、おお、すごいですね。いや、そうなんです。原材料に関してはこれはもう本当にビンチョウマグロ、オリーブ油、食塩のみか。おお、うわー、おー、まずこの見た目がまず違う。これツナ缶なんですか？本当にツナ缶ですよ。これビンナガマグロのその肉の部分を合わせて剥がして1枚手作業で入れていたっていう。いきましょう。まあ、全然アンポが違う。何これ、はい、やばいや、めちゃくちゃ、いや、美味しいですね、これ。おそらくツナ缶に対する理解とか常識とかっていうものが一晩で塗り替えてくれる。値段って私全然聞いてこなかったんですけど、お値段大体600円くらいです。あ、そうなんですね、これ。これはちょっとびっくりすると思います、正直。
ツナ缶マニアの永井さんにはやっぱちょっとくら寿司のツナサラダ、はい、もうちょっとね、評価いただけたら嬉しいなっていうか、せっかくなんで永井さんの食べるところを見たいなって。終わった。永井さん、永井さんちゃんとした人間だったんですね。ちゃんとした人間です。いただきます。おお、やった、ツナ、ツナや、はい、うん、すごくこれツナとあのサラダの調和がすごく効いてるって私は思うんですよ。あの実はこれ厳選したツナと特製マヨネーズを使って自社で製造してるんですよ。くら寿司の独自の商品なんですね、はい、いや本当に美味しいですこれ。ありがとうございます。ちょっと周りの人にもちょっとツナサラダは勧めたいですね、はい、あと締めにちょっとどうでもいい話を一つしてよろしいでしょうか。お願いします。私あの好きなくら寿司のネタ、体はマグロですがカツオが一番好きです。あ、ほんまですか。